じゃあちょっと見ていこうかね。小山圭吾のテレパについて。まあ間違いなく統合失調症の陽性だよね、小山圭吾はね。まあこれっすよね。まあ妄想。まあテレビで自分のことが話題になってるとか、ずっと監視されてるなど、実際にはないことを強く確信する。まあ幻覚。まあ主に幻聴だよね。周りに誰もいないのに命令する声やって悪口が聞こえたり、これがテレパでしょ。これがテレパでしょ、完全。ないはずのものが見えたりして、それを現実的な感覚と近くする。まあ、もっと言うと、まあ、あとこれか、思考障害ってのもあるらしいね。思考が混乱し、考え方に一貫性がなくなる、会話に脈絡がなくなり、何を話してるのかよくわからなくなる。まあ、これもまあ、小山慶吾の症状だね、完全にね。で、もっと詳しく言うと、まあ、ここですよね。妄想は通常知覚や体験の間違った解釈を伴う誤った思い込みです。まあ、妄想とはそういうことらしいですね。また明らかに矛盾する証拠があっても、統合失調症の患者はその思い込みを捨てようとしませんと。まあ、これがテレパですよ。そう、これがテレパです。これが小山慶吾のテレパです。まあ、妄想には多くの種類がありますと。例えば、困らせられ、まあ、誰かに困らせられている、後をつけられている、騙されている、見張られているなど、被害妄想が起こることがあります。もうまさに小山慶吾。まさに小山慶吾。あ、素材集見たかった？ごめんごめん。ちょっと今日はもうしないよ。関係妄想といって、本、新聞、歌詞などの一節が明確に自分に向けられていると思い込むことがあります。これが裏天皇でしょ。関係妄想といって、本、新聞、歌詞などの一節が明確に自分に向けられていると思い込むことがある。まだ総理大臣とか政治家と知り合いだとかさ、俺は裏天皇だっては、もうこれじゃんね、完全にね。まあ、さらにいくと、まあ、他者に自分の心が読まれているとか、自分の思考が人に伝わっているとか、外部の力によって思考や衝動が自分の中に引き込まれているなどと思い込む。ちょっとこれ読み方よくわからないけど。まあ、思考ダッシュや思考なんちゃらという妄想もありますと。統合失調症で生じる妄想は奇妙なものもあればそうでもないものもありますと。奇妙な妄想は明らかに信じがたい内容で、まあ、信じがたい内容ばっかだね、小山慶吾。普通の人生経験から生じるものでありません。まあ、例えば誰かに傷跡を残さず内臓を抜き取られたと信じているなどです。やば。自己衛生パーソナリティ障害もありそうだね。奇妙でない妄想は、あとに、自己衛生パーソナリティ障害ってなんかもう人の言うこと全く聞かなくて、自己中な感じでしょう。簡単に言うと。現実にも起こり得る内容のものばかりですと。まあまあまあ、とりあえず、まあ、こんな感じで、まあ、テレパシー、まあ、小山慶吾のテレパの正体は統合失調症の陽性ですね。あと、陰性ってのもありますけど、陰性はまた別です。ってのをちょっと話したかったんだけど。シャイニングスター。